お鼻が長いのね。長いのはそこだけじゃないんだぜ。こっちも触ってみなよ。なあ、こいつをどう？おい、あん、何をしようとしてる？何ってそりゃお前、アフリカ向けのおしべとめしべの教育ビデオというかだね。俗に言うアニマルビデオってやつだ。さっきの流れだとアニマルってよくアダルテな方に流れそうな雰囲気だったんだが。俺は一向に構わんぜ。続きを見せてくれ。あ、てめえ余計なことを。ほう、そこまで言うなら見せてやろうか。AV の続きってやつをな。オリファントマークはねえ、南アフリカ陸軍が現在でも運用している MDT シリーズの初期モデルです。見てわかる通りイギリスのセンチュリオン戦車をベースに改修を行った戦車で、この時はまだセンチュリオンっぽさを色濃く残しています。イギリス連邦兵所属していた南アフリカではもともと多くのセンチュリオンを保有していましたが、悪名高いアパルトヘイト政策の影響でイギリス始め他国からの武器輸入ができなくなってしまいました。国内での紛争も多発する南アフリカにおいて、鎮圧のための武力は非常に重要なものであり、これを手に入れられないというのは国内の体制維持の観点からしても非常に大きな問題でした。そこで南アフリカ政府は1970年代に兵器の調達を輸入ではなく自国生産に切り替える方針を決定。歩兵用兵器から軍用車両に至るまで内容は多岐にわたりますが、その中の大きなプロジェクトだったのが、すでに保有しているセンチュリオンの近代改修でした。当時南アフリカが所有していたセンチュリオンはマーク3、もしくはマーク5でした。イギリスが大戦末期に開発したこの名作戦車は各国に輸出され、多くの国で第一世代 MDT として活躍しました。しかしながらその巨大なタイプに関わらず搭載しているエンジンが650馬力と弱く、またこのエンジンは燃費もすこぶる悪かったため、機動性の低さ、航続距離の短さが大きな欠点となっていました。そこで改修の第一目標はこの足回りの問題を何とかするということになりました。目をつけたのはアメリカはテレダイン、コンティネンタル社製810馬力のガソリンエンジン。このエンジンに換装されたセンチュリオンはスコキアーン戦車、その小改良型を攻める戦車とそれぞれ呼称されました。しかしながら出力が向上して機動性は良くなったものの、このエンジンもまた燃費が悪く、航続距離の問題は解決できませんでした。進歩はあったものの、結果的にこの改修は失敗に終わったことになりますね。こんなんじゃダメだということでさらなるセンチュリオンの改修計画がスタートします。このタイミングで改良型のセンチュリオンにはオリファント戦車の名称を与えることが決定。オリファント戦車の開発目標は機動性、火力、防御すべての面で可能な限りの強化を施すことでした。具体的な改修内容を見ていくとしましょう。と、その前にセンチュリオンの鬼改修ということであれば他にも思い当たる戦車がいると思います。そう、イスラエルのショットカル戦車です。南アフリカよりも先に開発されたこのショットカル戦車はオリファント戦車と多くの共通点があります。というのもイスラエルと南アフリカは親密な軍事協力関係にあるため、開発の際にはノウハウの提供があったものと思われます。つまりオリファント戦車の開発にはショットカル戦車がベースとなっているってことになりますね。エンジンはテレダイン、コンティネンタル社製の AVDS1792A ディーゼルエンジンヘ換装。出力は攻める戦車の810馬力よりも落ちますが、ガソリンからディーゼルエンジンとなったことで燃費が大幅に向上していることが特徴です。このエンジンはショットカル戦車でも搭載されているものです。さらに主砲は西側戦車標準の L7K105mm 砲ヘ換装。これまたショットカルと共通する点ですね。それに伴い砲手と射程用の照準装置も新型ヘ換装。レーザー即挙能力を持つ照準機のため攻撃能力は各国第2世代 MDT と並ぶレベルとなりました。さらにナイトビジョンも標準装備となり、夜間での戦闘能力も向上しています。防御面では新型の煙幕投射機を装備。車両の生存性が向上しています。各所改修を行い西側第2世代 MDT 水準にまで性能を引き上げたオリファント戦車は、アフリカ諸国の多くが保有する T55 や T62 のような旧式のソ連戦車に対して非常に優れた性能をしていました。アンゴラ軍との戦闘でアンゴラ軍側の T54.55 が62両撃破されたのに対し、オリファントの損失は2両のみだった点からも優秀さが見て取れますね。さて、史実の車両のお話は以上。続いては気になるゲーム内の性能を見ていきましょう。エンジンは史実でもあった通り750馬力。車重が56トンなので出力重量比は 13.4。元センチュリオンより改善されて入るものの、ゲーム的にはまだまだ足が遅い部類になりますね。主砲は L7K の 105mm 砲で使用弾薬も共通。イギリス通常ツリーでは非常に数が少ない HEATFS が使える車両の一つです。APFSDS も使用可能。砲弾は M111、ドイツ DM23 の元になった砲弾で、最大貫通力は 337mm。ランク的にはかもなく不可もない性能ですが、貫通力がもう一声
やれば戦闘が楽になるのにといった感じの性能です。最後に防御力、こちらは残念ながらスのセンチュリオンから変更なしです。車体正面は 76mm の傾斜走行、増加走行とかもなく、このランクでは紙切れに等しいです。砲塔正面は最大 152mm ですが、形状が複雑で長弾やら吸収が多発する不思議空間。スのセンチュリオンの時からそうでしたが、砲塔は数値以上に硬く感じますね。車体側面は 50mm、 サイドスカートがなくなっているのでその分防御力は低下してます。軽い機関砲程度なら防げるかなっていうレベルです。そしてもう一点、オリファント砲塔全開速度はオリジナルと比べてかなり遅くなってます。その数値なんと毎秒 8.7 度、オリジナルが毎秒14度なのでどれだけ遅いかがわかると思います。ちなみにソ連の T54 が毎秒9度なのでそれよりも若干遅いレベルです。この点はオリファントの明確な弱点で、非常に使いにくくしてる原因です。ゲーム内の性能解説は以上ですかね。それじゃあ今度は実戦で性能を見ていくとしますか。彼女は戸惑いながらも俺の長鼻に触れる。緊張と戸惑い、そしてわずかな好奇心が触る手つきをわずかに振動させている。そんな振動も熱くたぎった長鼻には心地よく、そしてついに限界を迎えた長鼻からは熱くドロドロとした青春という名のパトリ。わーだよ、そう睨むなって。この話はこれで終わりさ。さて、試合に戻るか。マップはモズドク平原側、悪名高いことで有名なマップですな。とりあえず開幕平原突っ切るのには成功したので攻撃開始といこう。このマップの何がヤバいかといえば、この位置にまで入れちゃうと敵のリスが丸見えになるので、湧いてきた敵をひたすらにちぎっては投げちぎっては投げできちゃうことですね。この子のように火力はあるけど足がないという車両にはもってこいですな。さて、定位置まで到着。敵はいるかな？お、いるいる。どっちもこっちには気がついてないな。距離750、絶好の位置だな。1、ITV91 撃破。次だ、まだこちらには気づいてないな。いけるぞ、距離は同じく750、狙って狙って。はい、なんかすげえ変なところに当たったな。さすがに気が疲れたか？しかし弾はもうすぐ入る。間に合うな。T54 撃破、敵の反撃は外れたな。開幕2号撃破だ、調子いいじゃないか。そして別な敵も見えたな。あら、 AMX13 だな。移動中だし反撃の心配はなさそうだ。 OK、 AMX13-90 撃破。一旦交代、周囲の殺敵だ。うーん、位置が見つからないな。こっちサイドの敵は一通り倒しちまったか？って言ってるそばからは湧いてきやがった。悪いがいただいちまおう。逃げ足の速い方優先だな。距離は1300、命中。 UBS33 撃破、続いて後ろもやつ。こっち側にしてるな。あのシルエットは星かな。だがあの方向もこの方の前では無力よ。命中。星と社長か。それじゃあ今度は反対側を狙って。狙って狙って。そこだ。1、命中。AMX50 ボッシュ撃破。クックック、あっという間に5両撃破。やっぱりこの場所は最高やな。また湧いてきた。逃がさぬ。1、命中。VAK40 撃破。さっきの UBS の人かね。ダメね、でもこれ戦争なのよね。ここまで来ると戦いとは名ばかりの虐殺だがな。ま、あれはあっち側のリスから湧いてきた敵か。うーむ、さすがにこの距離だとこの照準器では狙うのが難しいな。距離は1500。む、当たらぬか。少し上すぎたかな。照準を調整してっと。この辺かな。お、おっ、まだ上か。一旦周囲の殺敵だ。特にこっち側から湧いてくるやつがいないか確認。ふむ、その他の敵は見当たらず。さっきの T55 はこっちも逃げられたか。まあ移動してすぐに出てくるだろう。早々に味方も敵の拠点に踏み込んでるし、試合の流れとしてはこっち優勢だな。ただ味方の大多数は少し後ろで守り気味だな。逆のサイドでは結構敵が詰めてきてるんだろうか。おっと、あれ敵か。距離1500。1、命中。 DMP1 撃破だ。その後ろにも別な敵鋭確認。見えてる。距離は1600。偏差をしっかりとって。命中。エンジン潰したな。あとは落ち着いて狙うだけだ。狙って狙って。そこだ。あん、あの位置刺さらんか。まあいい。だったらもう少し左を狙って。そこだ。1、命中 A 撃破。一度下がれ。嫌な感じがする。おっとあれは。危ねえ危ねえ。敵が湧いてきやがったか。だが外したな。今度はこっちの番だ。照準距離1200に設定。1、命中。イタリアの M60A1 か。久しぶりに見たな。あの子販売停止になるまでめっちゃ早かったからな。確か当初下着付きを売りに販売してたのに下着削除になるからとかそんなんだっけ。あや、さっきそこに敵いた気がするんだが。砲塔回るの遅すぎて見失っちまったぜ。あ、あれか。ち、もう通過した後だな。でお、こっちにも湧いてるじゃねえか。照準用意。ってあれ、どこ向いてるんだ。こいつの首の回転は遅いんだ。ちょっと待ってくれ。ち、逃がしたか。なんてこった。このタイミングで打ち漏らしは面倒だぞ。わざわざこっちから出てくるってことは、ここに俺たちがいるのもバレてる相手だろうし、こっちを狙ってるとなるとどこにいるか確認するまで下手に頭出しにくくなるな。ち、ちょうどあそこに敵も見えてるのに、怖くて打ちに行けない。
む、あれは EMP1 かな。これは逃がしたくない。狙って狙って、そこだ。当たりはしたが浅いな。もう一発いけるか。距離は1500。狙って狙って、お、味方が足止めてくれたか。ナイス。うち、EMP1 撃破。そしてさっき逃げたやつは、ふんむ、出てくる気配がないな。そのまま逃げちまったか。てかあれじゃね、これは間に合うか。うん、よし、ちょっと遅かったか。この隙に距離を測定、1100だったか。少し高かったな。リロードが間に合えば撃ちたいが。うんむ、ダメそうだな。まあ味方も前に詰めてきてるし、多分なんとかなるか。別な敵を探そう。おっと、あやさっき逃したやつじゃねえか。チャンスだな。今度こそ外さん、センサーをしっかり取って。そこだ。あん、あいつね、直前でブレーキ踏みやがったか。勘のいい野郎だぜ。だが次は外さん、狙って狙って。よし、あっくそ、こっちには相手してやがったか。油断したぜ。まあやられちまったもんは仕方ねえ。仕返しにヒットしよう。次に使っていくのはルイカットマーク 1D パート237のクラス 3P 紹介の中で説明した南アフリカの双輪装甲車計画の完成形です。クラス 3P ほどではないけれど、がっちりした装甲と十分な速力を持った双輪装甲車ですね。主砲は 75mm 砲を搭載。この辺の装甲車と比べても随分と口径が小さな主砲を搭載しています。 APFSDS を使用した場合の貫通力は 311mm あり、当時光線が想定された T54 とか T60 に相手であれば十分と判断された結果なんだそうです。さあ車両紹介はその辺にして、よそ見してる暇はないぞ。急いでこの平原を駆け抜けるんだ。さっきの M48 は、あ、いるいる。でもこれなら間に合いそうかな。スポットも入れた。これで味方も警戒してくれるだろう。うち、無事に走り抜けた。さすがは双輪装甲車だぜ。この勢いのままさっきの位置まで入り込んで M48 を叩くぞ。勝手に承知。この子はまだ特許機の開発が終わってない。ただタスカーの位置は距離1200ぐらいだったろう。あ、照準器の距離を合わせておく。よし、準備 OK だ。さて、さっきはよくもやってくれたな。よし、バレてないな。お強気の時間だ。狙って狙って。うんむ、閉鎖機だけか。さすがに 75mm 威力不足って感じだな。もう一発いけるか。狙って狙って。ち、逃がしたか。まああれでしばらくこっちには来れないだろうし、別な敵を探すとしよう。おっと、味方がスポットしてる。あや M47 だな。そこだ。うち、命中、エンジン潰したぞ。隠れ切れてはいないみたいだな。次で仕留めるんだ。任せてくれ。距離さえ分かってや楽なもんさ。命中、イタリアン M47 撃破。でもってさっきの M48 は、お、味方が突っ込んでるじゃん。なら任せてしまっても大丈夫そうだな。俺たちは他の敵を探すかね。今何かいたような。あれって生きてるのか。とりあえず一発撃ってみよう。うん、距離がわからんか。多分この辺かな。あら、ちょっと上だったか。うお、動いた。やっぱり生きてるじゃねえか。こっちの場所はバレたかな。なんの、次で仕留めれば問題ないさ。あっぶね。休め、犬でしてるじゃねえか。だがこの勝負こちらの勝ちだな。カノパン撃破。さて、敵の残りもいよいよ少なくなってきたな。乱闘狩りといったところか。なんだこの音は。あ、うへぇ、このタイミングでヘリかよ。こいつはいけねえ。試合終盤でこちらの戦力も減りつつあるこの状況でヘリはまずい。下手したらあれ H2に戦局ひっくり返される危険だってあるぞ。ここは早めに叩き落とすべきだろ。もしくはあいつに安定した姿勢取らせさえしなきゃいいんだ。ソースやミサイルは撃てない。味方が拠点踏み切るまででいい。とにかくばらまけ。くそ、やはりこの距離ではなかなか当たらんぞ。あ、あいつミサイル発射しやがった。決めた。ならあいつの動きが単調になるわず、ここで当てればこっちの勝ちだ。当たれー。うし、命中。ケツの操縦性能奪ったぞ。ヤッコさんバランス崩してるな。これは仕留めたかね。うむ、まっすぐ落ちていくな。あとは放っておいてもいいだろう。 SA363B の撃墜を確認。しかし最後のミサイルで拠点踏んでた味方が食われちまったか。また守りきれなかった。不甲斐ない俺たちを許しておくれ。てなわけで1撃墜12撃破6足3ですで。かー。
きましたー。今回は E マップつけたこともあり、スコア爆発でしたね。あ、ちょっと待て。サンデスってなんだ？俺たちの知らないデスがあるんだが。あ、それはだね。実は画面外でチーフ10を1回出してるんだが、特に何もせずヘリにボコられて死んじゃってさ。まああんまり面白みもなかったからカットしたって話。なるほど、そういうことか。しかし今回はメインのオリファントで大活躍できましたな。まあオリファントのおかげというよりはこのマップのおかげって感じが大きいですが、オリファントくんは足回りや後頭旋回とかの動きの鈍さがとにかく足を引っ張ってしまうという印象でしてね。他の市街地戦とかのマップだともう恐ろしいほどスコアが出にくいんですよ。まあなんというかどこまで行ってもセンチュリオンはセンチュリオンやな。でね、でも一言言わせてもらうとすれば、サイドスカートのないセンチュリオンはゴツくてかっこいい。その点は十分に皆さんにも理解してもらいたいのです。そしてオリファントはこの後の進化系になると全体的な性能もググッと高くなるそうなので、そちらにぜひ期待したいですな。それじゃあ本日はここまで。また次回お会いしましょう。ダバ。